はい、ということで7手詰めということで解説していきます。まずこれが3二金打ちで、同じく金で取りまして、同じく馬で、同じく玉で4三金打ちで、2一玉、そして最後は、残った金で、最後3二金打ちで、これでいか詰みということで、今回の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。